ちつけアラスラムス。どうすりゃいいんだよ。おいエミ、どうしたらって、本当に見ないでよ。この子政権を受け止めてるのよ。見た目通りのあだだと思って気楽に言わないでよ。いいじゃないですか、ユサさん。変われるなら私変わりたい。私はママじゃないってのに。なんだかな、ゆりゆり。やめなさいよ、せっかく寝ついたちゃったとか。じゃなくて、なんで今の魔王の姿を見て、サタン姿に擬態させて魔王様のところに送り込んだ。ああ、じゃあ魔王さん、近いうちにこっちに来るってことね。はっ、まさか。まこの言葉だ。アラスは翼、ラムスは枝、つまり縁。結局のところ誰がこの子の世話をするかって問題に戻ってくるわけだよ。まして男3人だ。赤ん坊を預かるのに最も不向きだろう。子供の面倒を見た経験もあるしな。決めた、アラスラムスは魔王城が保護する。うん、星が足りないってことか。星というか、でも守られるだけの存在で対等にはなれないのかな。大さん、今平気ですか。はい、ついさっきより泣き止む気配もなく、ママはどこだ、ママはどこだと。ご飯はとりあえず考えられそうなもの何でも買ってみました。こっちは全部おむつです。パパ、本当に佐々木さんにはお世話になりっぱなしで、この足や筆頭大元帥になっていただきたいくらいです。それは遠慮します。魔王さんから。魔王さんといつか私トライになって。礼は言わんぞベル。いくらだ。あの足屋さんがお金を。だ、昨夜の夜泣きは想像を絶した。壁一枚隔て。エミ、なんか嫌なことでもあったの？ね、彼が面倒だって切って捨てにくい事情があってね。小さな子供が関わってるの。いや、その違わないんだけど。え、違うの！お手及ぶべくもない。師匠と呼ばれていい気になっていた己が恥ずかしい。いい子で待ってよ。あい。私はね、千穂っていうの。千穂殿はアラスラムスにとってはお姉さんだ。ちいちゃんでは気やすすぎる。じゃあ、怖すぎー。ちねえちゃん、ちねえちゃん。その構わんが。ちねえちゃん、ちずねえちゃん。単純だね。魔王さんの親戚？母さんと勘違いされるか。部外者ができることなんて限られてるから。か。別に暴れむとかそんなつもりはないけど。あの子にと、いざその子が親元に帰るときにへこまないでよね。心す社員なら誰でも使えるってやつ。シャレにならんぞ。おい、ごめんなさい。お散歩に行けば気分変わって何か。あったら俺魔王さん闇討ちするわ、つか沈めるわ。それよりキサキさんどこ。パパと呼んだな。うん、呼びました。あ、まあ、構いませんけど。恐れ入ります。おい、マーク。浅はかだったようだ。いや、お前らがアラスラムスのこと考えてやってくれたんなら、もう。どこに止められ、あれはトライの結晶か。ああ、すず。そうのですね。ああ、羊が僕ならばどれほどいいか。でも、魔王さんが他に頼れる人いないし、実際何もありませんし。本当に、形を持たぬ。パパと同じ。同じくらい浅はかな若者は、世間に俺たちの何が分かると口答えするって。ようやく半人前だ、うん、マー君、今日はもう上がっていいよ。なあ、ちーちゃん。はい。今は比較的平穏だけど、やっぱエミも鈴乃も俺にとっちゃ敵だからさ。言ってもらったことにきちんと返事しねえまま、こんなこと言うのはずるいってことは分かってる。って俺今なんか悪いこと言った？ごめんなさい。すいません。でも人間ってそうなんですよ。嬉しくても泣くんで。止まってますから。だから、いや、サンキュー。はい。そうだ、マー君、君にやろうと思ったんだが。さっき言った。この割引券で行けばいいじゃないか。パパとママとお出かけ。だが、ママいなくてもいいか。いや、一緒。じゃあママと一緒に、俺もエミも全力で乗るぜ。しかし
魔王様とエミリアとアラス魔王さんが変なことしないように見張ると思えばいいじゃありませんか。でもちょああもうや何をピオインとか行った方がいいのかな。何ですかいきなり。あ、うんうん、なんでもない。サリエルに関しては当分気にしなくて平気そう。聖剣を狙ってきた理由はわからん。そんな人や悪魔がいるって話は聞いたことありませんね。疲れた格好であいつの前に出るの尺だし。魔王様、やはり危険です。何者かがいたとしたら。だからってこのボロアパートに引きこもってても変わらない。ごちそうさまと言います。ウルシハラはアラスラムス行け。おっしゃる通りです。ちょっと僕はいつも通り留守番してるからさ。ウルシハラ貴様、私が長時間留守にするのをいってその時にならなきゃ何が起こるかなんてわからないからな。だから俺は食わせられなくなったら終わりだからな。頑張って働く、それだけだ。実際に世話してんのお前と鈴野とちーちゃんだもんな。悪い、ちょっと気になっちまってな。怪しい加減なし。そんなことやってる芦屋さんが一番怪しいですよ。どういうことで。芦屋さん携帯持ってないでしょ。どうやって。納得はしましたけど気にはなるんです。随分と戦いにくそうな姿をして勇者の自覚に欠けている。会社からつけてきた。お仕事はどうしたんですか。今日はエミも私もご、でも気合い入れすぎると外すのよね。これは完全割と早く見つかったよ。姿に戻すために。今